なるほど。こけた。やってみたかったやつ。おしゃれなやつもう一回やる。酒飲んだらこれオールドパーちょろっと、まあ、余計体が温まる。めちゃめちゃスモーキーな味がするね。スモーキーなすごい。こういう熱いね。ほんのちょろっと上がってる。多分ね、このオールドバーがいい味なんですよ。いい香りがね、さらに立つからね。いや
ナイス反射神経の感じだな。このダウンの上からエプロンすれば腕以外はする。五角形で切ればいいな。難しい。これもう絶対今度浴びながらいたでしょ。ベルトみたいにするのすげえめんどくさいんだよね。慣れたらいけるかと思いきや。久しぶりに火をしっかり見て、紐節このスタイル完璧でしょ、そんなことあとここが寒い贅沢帽子かぶればしまいだな。
OK のキャンプ場のあれさ、直火跡って全然なさそうだね。なんでみんな使えないでしょ。そうなんだよ。むしろ直火だウェイっつってやるようなキャンパーがいないんだ。広いのなんか扉の上の方が綺麗だね。近いでしょ。直火やる雰囲気のキャンプ場ではないっていうのは分かる。ちょっとだいぶ邪魔くさいね。だいぶだいぶ。オッケー。あ、穴開いてる。嘘。ついにやったか。穴開いた。穴開いた。この一瞬でいくとはね。全然大きいから。でも俺も開いとるよ。溶けとる。貫通？貫通した。マジか。ショックだね、穴開くと。いや、そうだよ。でももう諦めてるよ。分かんない。とうとう使い込んでやろうみたいな。